まで焼き上げます。はい、2本目も揚げます。まな板美味しく焼き上げます。ぜひとも注文ください。炭でね揚げるんで、もう炭でしっかり中まで火が通る、外側をしっかり焼き上げて中をジューシー、スパイスのコーティングが味付けになるんですよね。中までしっかり火が通りジューシーに仕上がります。ぜひとも食べてみてください。マライピッタです。